話がないんだよ。気持ちひどい、これひどい顔なんだよね。気持ち悪いな、これね。合成なんだよね。合成系疑惑。合成じゃないんだっけ。素の写真なんだっけ。ごめんなさい、あれ合成じゃない。嘘だ、嘘だ。素の写真合成だって。違うの。あれ素の顔らしいですよ。びっくりしちゃう。本当。クリアに試練 DS。あれすごい顔してる本当に。放送します。あ、なるほど。タイムアタックですね。これ何やった？これは、はい、試練 DS、 あタイムアタック、あ試練がね、これもまた僕ダメだったんです。試練ってこの時出たやつ DS 普通の試練みたいな1とか1 2とか風来の試練の1の DS 版2とか出た、うん、2とか出た、2も出てますね DS で。これは1ですね。なんかさダビスタとかさ試練とかもずっと出てる、そういうまあ名、まあいいやつある、はい、うんうんうん、ある時期すげえよかった、自分にちょうどいいすげえハマった時があって、うん、でやんないみたいなの結構あるじゃん、なんかずっとはやっぱできないっていうかさ、で試練もさ僕ゲームボーイの時めちゃくちゃやっちゃって、うん、あの最初のゲームボーイのカラーぐらいだったかな、なんか時すごいやって、うん、毎晩やるみたいな感じだったんだけど、うん、なんかその後なかなか入れずみたいな、うん、でもやっぱ改めてやるとすごいなんか面白いっていうか、そうなんだよね、うん、これはスーファミ版だったやつだよね確かね、ぐらいそれのその、ね、DS に移植されたやつだよね、スーファミのやつもすっごかったもんね、スーファミやったなぁ、試練って結構本当になんかもう DS に結構すごい合ってるっていうか、合ってるね、うん、それはすごいある、うん、分かるっていうか、そうスピード、うん、ただね僕らね今話したように、うん、試練とゼルダが分かってないぐらいの素人そうだよ。そうなんだな。そうだよね。で素人なんで、うん、よくできてる。だからこの辺が結構そのまあ多分僕が足引っ張ってるんですけど、うん、もうだんだんもう坊さんも内田さんもゲームが下手くそみたいな感じにもうなってるんですよ。うんうんうん、流れがね。そう。それでデッキみたいな。オズマとかが、うん、なんかオズマに乗っ取られちゃうみたいなね。そうそう、若手として、うん、また取られる。また取られちゃう。そうまあ、ね、いいけど。てかだから正直だから僕らちょっと下の世代って。うん、ゲームうまいんですよ。うまいね。うまいね。あれ、ウイイレとかやると本当に如実よ。如実。うん、そう、うん。本当にね。で本当にゲームのうまい子とか。はい。じゃあまずじゃあボスさんが行きましょう。はい。なんつうんだろうな。あと若くには若い方がうまいじゃないかと思っちゃうあるね、うん。特にこう指先なものはね。本当に。小妻くんがこれもそうか。あとなんかそのなんかその何でもかんこう攻略系でもこう発見しちゃうセンスみたいのが、それも違う？若い子の方があるんじゃねえかなってすげえ思う。まあなんかまあ頭のその柔らかさがやっぱり違うのかな、うん、違うんじゃないかね、装備するんだよね、すると一旦かかっちゃうから、かかる、あでもだブンブン丸とかさ、うん、もうまさに本当あの格ゲームでもそうだし、うん、サッカーゲームとか、うん、ウイレとかでもそうだけど、うん、なんかこうひらめきの発想が、うん、そもそもなんかちょっと凡人っていうあれだ言うとあれだけど、でもまああえて凡人だ、いやだからそれさっきの話に戻ると性能の違いですよね、うん、人間 の, のルパンとかだいぶ性能が低いのよ、うん、本当に最初から最初から軽みたいな車で言うとひどいこと言うホントやんブンブンとかだってもう完全にもうなんかああ初めから性能高性能最初からポルシェみたいな、ああなるほどね、だからと一緒にいる感じ、車は車みたいな、俺なんかダットさんダットさんルパンはだから本当になんかなんかあれだよね、あのスバル三六丸、ちっちゃいちっちゃいやつね。全然そうそうそう、そういうことだよね。最初からね。車は一応車なんだけど、うん、同じ車だけど乗れんだけど、うん、みたいな。ここ知ってるよ。なんかそういうだからそれがもうブンブン以降もどんどん出てきてて、うん、そうだよね。うん、若手が若手が違う、ちょっとその場で回復した方がいいんじゃないの、ダメだってちょっと待って、でもこういうねゲームもね本当にこれはあの別に落ち着いてやればおっさんも別に関係ないからね、うん、そうねそうね、あのいつまでもやれると思うんですけどね、だって試練さあの有名なのはお天気の森田さんがすごい好きなんでしょ、ああそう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 、あの人めちゃくちゃやるんだよ、うん、
5分で未だにずっとやってるとかいう。なんか試練ってみんなとりあえずやっちゃうんだよね、うん、出たらやるっていうところが、ね、やっぱ陽気で生きてるもんね。それこそさっきも出たあの永田さんとかさ、うん、あ試練ね、試練ねやるね、うん、あの人あのもともとあのファミ通 の試練ジャーって企画の、ね、そうかそうか、発起人だからさ、うんうん、シレンジャーね、そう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 、やってたね、分かって分かってんだよ。これだからシレンって結構本当その人のプレーが面白いっていう、うん、長瀬さんはでもさ、うん、ちょっと前になんか話した時にさ、うんうん、お子さんできたじゃん、うん、子供、うんはい、で子供にゲームどうなのって話したら、うんうん、いやもうとにかく長瀬さんは子供が自発的にやろうって思うまで渡さないようにするって言ったよ。だ最初からうちにある状態で、うん、あれやっぱり良くないんじゃないかっつって、だって普通に僕らって考えて子供今できたさ、うん、もう360まで全部あるじゃん、うん、その状態で子供がいるのは良くないんじゃないかって、うん、あ確かに段階を追ってやっぱやりたいと思ってこうゲット していくみたいな、自分でねやりたいと思ったら自分で、うん、だってね買えないもんね普通だったらね、まあ、そこだよね、うん、子供の時はね、うんうち今子供3歳なんですよ、うん、男の子なんですけど、うん、DS を見つけちゃって、うん、で任天堂 X にハマっちゃってやってるんですよ、結構そんな深いな、なんとか本当にだってもう最初からそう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 最初から最初からもうゲームやらしちゃって、まあでも状態3歳、うん、あのねファミツあの浜村さんとかはさ、うん、子供のことよく書いてるじゃん、うんうん、最初からゲームでね、うん、コミュニケーション取ってみたいな、それもそれであるしね、うん、でもだって僕子供の時なかったからやっぱゲームとか、うん、あったらどうなったんだろうって思うぐらいすごいよねゲームね、そうですね、だから父ちゃん、うん、父ちゃん的に考えたらやっぱね、うん、子供と一緒にゲームやれたらそれは楽しいに決まってるよねっていうふうには、ただ逆に子供の気持ちにしたらさ、試練最初からこれ分かってたらさ、これ一生できるでしょって子供の時から、うん、できるね、これもうやめないでしょ、やめない、ずっと行く、ね、怒られなければ、うんうん、だからなんかいや危ねえっちゃ危ねえみたいななんだこれなんだこれってそのままやっちゃいそうな、そうだよすごいよねこれ。でもまた俺ここで結構試練いけるみたいなこと言っててね、全然いけないんだよね一番いけないタイプじゃん、ルパンが試練とか。おでもこういう企画だからか分かんないんだけど、うん、もう、うん、わもうできないみたいな感じになってたでしょこの時確かにそうだっけ、うんうん、もたしすぎなんですよまだってモンドに言われてるもんだってスピードが遅いんだ、スピードが考えるのが遅いんでね、あっという間に追い抜かれちゃってるでしょ、どんどん追い抜かれちゃってる、ちなみにこのオズマ君はねレベルじゃない、そうなんです、抜かれちゃ う, そうサクサクサクサ ク, サクね進めて、オズマはゲームうまいんだよ、うまいんだよね、やっぱね、で彼はね結構ほんといろんなゲームほんとちゃんとやってるから ねそこはすごいなって毎回思う、まあゲーム雑誌で当たれるんだから当たり前っちゃ当たり前なんだけど、まあ、当たり前なんだけどね、ルパンを基準に考えるとね、うん、だから俺を基準に考えちゃいけないいけないちょっとかっこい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 い、なにこれなんでちょっとかっこいいんだろう、わかんねえけど V ネックがもともとちょっと男前なんだよ、ね、男前なんだよ、ね、そう修作も男前で、ね、これ痩せててちょっとなんかかっこいい格好したら、うん、なんかマッチとかさなんかそういう感じの、ねうんうん、古い感じの、うん、かっこよさちょっとかっこいいアイドルみたいな、そうか修作マッチかなんかまあいわゆるねいわゆるそういう感じのウサギとかワイルドさ、そうだね、うん、確かにねかっこいいんだよね、多分痩せれば本当顔の作りはいいもんだって、いいだけね、でもガチで一回痩せさせてみるってのは面白いかもしれないね、本気で、それはね、企画もあるよね、チームが14回を超えたところで、そうだね、ウィーフィットしか使っちゃダメ、あいいね、ウィーフィットで本当にどこまで痩せられるかとかをね、よし、だいぶ差ついてるからもうこれで一気にマスターだもんな、味噌のとかみたいにさ、なんか味噌のちゃんと、はい、痩せないと首とか、首、すごいでしょ。でもさあと5回ぐらいだからトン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 って運よけば、運よけやいけるよね、いけるいける
こういう時って本当あのうち結構心強いっていうか、いややっぱね、さすがにね、このゲームライター歴何年、何年だ、20年20年ゲームライターって職業が20年あると思いましたか皆さん。いや思わなかった、思わなかったよね、あるんだな、あるんだよ、ってことは30年もあるんだ、あるんだ、絶対あるんだ、ゲームライターと職業にちゃんとなってるの、すごい、ね、すごいね、うん、遊びだと思ってたもんね、きっと最初はね、そうですよ、ね、本当に本当に敵も強いしね、罠も多くなっちゃって、これまでのねところはね、まあまあまあ言ってみれば適当にねガチャガチャやってるやつ、今、今ゲームライターって言うんだから先輩と言える人も結構本当にもう数少ないから、うん、上がまあまあ少ないやっていかないと、まあ、下はいっぱいいるんだけど、どういう風にその後なってったりとかしてんの、その上に今までいた人とかで、ちょっと上だった人とかだと、ちょっと上だった人とかは浜村通信みたいな感じとか、まあ社長になったりとか、あとは何だろう、そういう編集プロダクション社長になったりとか、作ったりとか、あとはなんかゲームの作る方に行っちゃったりとか、開発の方に入ったりとか、いいじゃん、うん、ですね、なんかシナリオやったりとかね、そう、そういう人もいるし、いらっしゃるよね、結構、うん、ファミツの先輩とかでもね、何人か、うん、ゲームのシナリオをやったりとか、そうか、そういうのもあるよね、最近はでもあの攻略本とかってすっごく熱いじゃん、熱いっすね、ちょっと笑かしてんのかっていうぐらいの、ね、まあ、人殺せそうな感じでねもうごつドンキだよね、もうね、ドンキだよ、なんかポケモンとかすごかった、見たら分厚すぎて、ああいうのね、あ、モンハンとかもすごいね、モンハンもあれやばかったね、辞書だよね、千千つってのがおかしいんだもん、結構な辞書だよ、もう辞典だからね、もうほんとすごい、すごいよ、まあ、ゲームのその中のやっぱアイテムも多いしとかそういうのも分かるんだけど、データがね、ムーツさん攻略本とかなんかね、僕ね、好きなゲームの割とほとんどやり終わったぐらいに買うのが好きだった、ずっと、なんか、いや昔のゲームってさ、なくてもまあちゃんとギリ最後までいけるぐらいのなんか感じで、でだやり込み要素を、あこんなのあるんだって見る、一応終わった後ぐらいに買って、もっと詳しく見たいみたいな感じで買うのは好きで、だから今のああいう、もう最初からありきじゃないとできないゲームとかちょっと苦手っていうか、やっぱり後半とかだって見ながらじゃないとできないでしょ、もうなんか合成のあるとか、合成とか、まあそうね、好きなんだけどね、なんか昔のゲーム良かったのが、ほんのちょっとの友達の助言の一言かなんかで、うん、あ、そうだそれだみたいな、そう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 だから今の攻略本だとさ、うん、まあ確かにすごく本としては素晴らしいんだけど、うん、もう乗りすぎちゃってるっていうか、うん、アイテム全部乗っかっちゃっててもね、うん、みたいな、ね、ところは、いや逆にこの前僕さ、はい、Xbox のブレードってさ教えてもらって、はい、やってさ、 あれはすごいいいゲームですね、あれすっげえ面白くて、うん、やばいと思って、これ本当にすげえゲームだと思ったんだけど、うん、絶対わかんないじゃんあれ、うん、最後の方、うんうんうん、絶対わかんなくて、うん、でまあ調べると、うん、YouTube とかでアップされてる、うん、クリアした ムービーがあるから、うん、それを見ないと無理なんだよ、うん、あれってね、うん、でまあ見れちゃうけど、うん、なあ見ちゃったみたいなちょっと見ちゃったみたいな、ここはここあそこだから、分かる見ないってやりたいんだけど、ああいうそのブレイドみたいなああいうゲームでなんかちょっとこう昔の感覚の薄っぺらな攻略本、うん、ゲーム攻略本的なものが出ると、ね、こうなんか見るのも楽しいっていうか、うん、なんかこうちょっとだけ見るぞみたいな、ね、ブブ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 ブ、僕だって思い出であるのはドラクエ2かなんか、ドラクエ2かな、うん、2の最後のダンジョンがとにかくひどくて、うん、落とし穴がすごくて、うん、もう最後の最後のダンジョンでもこれマジでわかんねえっつって本屋に買いたくはないから見て覚えて帰ってなんか分かるそれね分かるでその覚えて帰るのはありみたいな、そういうそこまでセーフ、そこまで自分の中でセーフ、そうそうそう覚えたから大丈夫、分かるそれ、あとまあ人に聞くのもセーフ、そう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 だって前坊主さんファミツ編集部にファックスを送らせました昔ね、 それ覚えてる、覚えてる、僕が受け取ったんですよ、あ本当に、うん、そうなんだ分かんないから教えて
くださいってファックスが届いて、でこうやって調べて書いて送った記憶がある。何のゲーム、でもゼルダかなんか忘れちゃったけど、ゼルダかなんかで、ゼルダ、ね、ゼルダだったら誰かがやってるかもしれないけど、全く誰もやってなくて、知り合いで、うん、でもう、ま、真夜中にどうにもなんなくなっちゃって、うん、もう誰か助けてくれと思ってファミ通編集部の皆さんへってどこどこのなんとかのゲームで、今男女何々でここがどうしても分かりません、誰でもいいのって教えてください、ワクソめしたら答え返ってきたんであ、それ返したんだ、返した記憶あり、すげえ、いやーすごいよかった、さすがファミ通編集部、もうすごい前だと思うけどね、だからファックスって感じだからね、そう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 、ネットとかまだない、そんなにメールとかもメールとかメールない頃だったでもそのヒント1個ね分かると、そっからまたバババババって進むからね、そんなことなのか、そこゲームってすごいよね、そうなんだ、なんだろうね、そこばっかりが楽しいから、うん、最近の最初からそうやって攻略もいっぱいあるとか、うん、もうみんながネットで見てやり見ながらやるとかは、うん、やっぱもったいない、そうだね、だから結局俺もそのすごい分かる話で、その永田さんにさ、やっぱその ゼルダハム、ゼルダなんだ、時じゃなくてゼルダの64の最初のやつってなんだっけ、オカリナ、オカリナの時にで聞くのも悔しいんだけど、でももう そこをクリアすれば先に進んで面白いの絶対分かってるから、電話するか電話しないかですっごい悩むのよそうだよね、それで、うん、それがちょうど冬休みとかのさ、ちょ、うん、冬休み入ってからプレーするから、うん、冬休み前とかに永田さんとかに煽られるっていうかさ、うん、電話とかまあしてきてもいいけど、それは自分で解いたことにはならない煽りを入れられて、それでこう休みに入ってプレーするわけだよね、で詰まるわけだよね、うん、電話をしようか電話をしないかって、もうその電話をするかしないかでも一日悩むんだね。そうやね、結局電話しちゃうんだけど、うん、で中田さんが素晴らしいところは、うん、どこまで俺は話せばいいんだって最初に言ってくれて、やっぱり、ね、うん、僕もね逆の立場よくあったから、教えなきゃいけない時あったから、うんうんうん、そこはねすごい選ぶ、あでやっぱびっくりしてほしいし、いうん、そこを言い過ぎちゃうとあれだから、なんとかは持ってるみたいな、そのこっちからこう、そうね、そーっとね、あれは重要、あれはだからゲームの何て言うんだろう、攻略を教える人としては重要な要素だね、うん、いきなり答え言っちゃうだろう、ね、そう、うん、どこまでそいつがまずこうヒアリングして、うん、そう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 、ヒアリングしてどのぐらいのレベルかなっていう、そうそうそう、で意外と俺なんかの見落としがちなのはさ、うん、もう何て言うの、アングルをちょっと上に上げればさ、うんうん、あるねそのね、でそこを何秒間ぐらい見てみ、うん、っていうので、はあみたいなのがすごく多くってそうなんだよね、だからそれもね、なんかね、楽しいね、楽しいねっていうか、そう、いやいやいや、そのひらめきが楽しいよ、ひらめきが一番やっぱ楽しいっていうかね、うんうん、そうなんですよね、お湯でもゴールをしてます、テーブルマウンテンかな、ウサギと亀の話の流れでいけば見てやるとやりたくなってくるんだ、亀がね、やっぱりね、ところがこのね、ただのメガネの坊主頭のやつがね、本当にさ、なんかどういう風にひどい死に方したかみたいな話だもんね、試練ってね、そうね、あのひどい目に遭った話だもんね、うん、また俺だね、もう言わざるを得ない、ここまでバカだと、いいです、この人もバカひどいんだ、本当しょうがないです、だってバカなんだから、ほら、言われてる、何回言われたかね、今日はね、今日はだいぶ数えてないけどだいぶ言われてるよね、バカなんだから、言っとくけど、坊主の丸々タイムなのに、なんでルパンの失敗でその渦巻に取られなきゃいけないのかっていうのが、そう、かけてたんだよね、それはいつも納得いかないんだよね、じゃあどうしたらいいの、なんかだからやっぱりそれ全然結構取られちゃった時あったもんね、渦巻あったあった、うん、そうか、あれだって、あのだってこのファックスとかあるわけでしょ、だって明日は、うん、おう、もうそろそろ終わりなのかな、これでもうそろそろ終わりですね、ディスク1の、じゃあまあこれね楽しんでいただきたいですね、ね、そうですね、ルパンのお酒も大体まあちょっとだいぶ入ってきたんね、あのセーブしたからすだち中をね、はいはい、飲みながらディスク2の方もね、ディスク2終わる頃には多分これは開くんじゃないかな、開いちゃっていいのこれ1本そんなに飲んじゃうもんだろ、まあまあでもそんぐらいの方がいいんじゃない、でもこれ美味しいんだよね、すだち中っていうのは、うん、でもアルコール分 20% 結構高いよ、結構高いよ、だいぶ今ちょっとだからおしっこに行きたくてしょうがないな。そうだよね。ちょっと、うん、
そうか、これ、あ、終わった。あ、もう、もうすぐトイレ行けるよ。はい。じゃあ、ということで、どうも、また次、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。